ミヤチャンネルへようこそ。今日は久しぶりにこっちのスペースで、こっちのスペースっていうか、ベッドが置いてるただの空きスペースなんですけれども、こっちっていうことは久しぶりにちょっと大きいものを紹介しますっていうか、タイトルにも書いてる通りなんですけれども、今更ですけどもご紹介させてください。はい、ピークデザインエブリデイバックパック30リッターの、チャコールかになります。これもね、ずっと欲しくて、欲しいものリストにずっと入れてたんですけれども、そこまでまだ必要ないなと思って、ずっともう何年も本当に何年も入ってるようになったんですけども、今回ちょっと、必要に迫られて、やっぱり欲しいなと思ったので、購入しました。で、今まで使ってたバッグが、今まで使ってたというか、これからも使い続ける予定なんですけども、ナショナルジオグラフィックスのバックパックを、使っておりました。これは結構前に、レビューして、もう2年以上使っているのかなと思うので、ちょっと興味のある方は一応概要欄にもこれの動画貼っておこうかなと思うので、興味のある人はちょっと見てみてください。で、このバックパックを使っておりました。で、容量なんですけども、これが 7.5 リッター、今回買ったのが30リッター。7と30ってこの程度しか違わないですっていう感じなんで、こっちの 7.5 リッターが合ってるのか、こっちの30リッターが合ってるのか全く分かんないんですけど、一応30リッター、この状態では30じゃないんですよね。ここの一番上の状態でパンパンにして、この状態で30リッターっていうことなんですけど、それにしてもこっちが 7.5 でこっちが30っていう、なんかどういう基準っていうか、あれでそういうなんかこう 容量体積の計算をしているのかなと思いながらも、ちょっと見てたんですけども、横を向いてもそんなに別にこっちがね、ここの膨らんでてもっとこう もっといっぱい入るとかっていう感じも特に、せず、こっちもこのくらいあるので、逆に言うとこれの 7.5 だったら結構入るなと思いますし、こっちが30だったら30リッターの割には入らないなってことになっちゃうのかなと思うんですけれども、この状態でいくと何ぼでしたっけ、4段階のこのね、フックによってここの上が膨らんで最大8リッターぐらい膨らむって書いてましたっけになるので、容量がね、ここでこう増やせるっていうのはいいなという感じがいたします。で、ちなみに、ナショジオじゃないや、ピークデザインのこのバックパックの、細かいもろもろの説明は、ものすごい新製品じゃないので、細かい、説明はしないんですけども、とりあえず買いましたっていう動画をアップしたくて、作ってるだけなんで、細かいね、説明はもう皆さんきっといっぱい見ちゃってますし、他の方が、うまく説明されてますので、もう1年前、1年半 ?2 年経ってないか、ぐらいのね、商品なので、いいんですけれども、で、もう一個ちょっと大きめのバッグ、もう一つ持ってるんですけども、ニコンのフォトキャリーオールっていうね、こういうでっかいのもう一個持ってるんですけれどもこれで 24.9 リッター、約25リッターなんですよ。これ何回も言いますけど30リッターなんですよね。ということは、ほぼこいつを背負って歩いているっていう感じなんですよね。で、これも一応、珍しく動画作ってますので、一応概要欄の方にあってるので、こいつのね、詳しい話も、そっちの動画と、ブログと見ていただければなと思いますけれども、なので、こいつもね、結構、見ての通り、一番、ニコンでは一番でかいやつが、XL っていう、タイプになるので、どんどん物入れて、お仕事行くときもこれでね、車にボンって積んでいくんですけども、最近ちょっとね、車じゃなくね、同行で、丸々1日2日、一緒にこうバスに乗って移動したりとかっていうときに、これだと、降りるときもね、これを持って歩かなきゃならないのと、こうカメラも、ピークデザインのこう、ショルダーストラップにカメラをつけて持ってるんですけど、こんなの持って歩いたら邪魔でしょうがないんですよね。車に置いたり、どっかに置いて出して撮るんだったらいいんですけども、一緒について歩かなきゃならないときはやっぱりバックパックとかの方がいいなと、思って、今回ねこの展開方を買ったという感じになっております。で、こんなにビチビチに、
まあ、持って歩こうっていうよりは、まあ、カメラメインの1台で、まあ、予備機が1台でストロボの予備、まあ、メインはつけてたりつけてなかったりするんですけれども、あとはそのカメラ以外のもの、この間は丸々1日朝から夜までだったんですけども、朝ねもう北海道寒いんですよ。なのでやっぱりこれにもう1枚、もしくはもうこれにパーカーかジャンパー1枚欲しいなと思うんですけども、日中はやっぱり動いてるとクソ暑いんで脱ぎたいですよね。でやっぱり夕方になると寒いんで着たい。でその時はですね、お仕事だったんですけども、一緒にこうちょっと函館山の山頂まで行ったんですけども、やっぱり山の山頂はとんでもなく寒いんで、まあ、例えばユニクロとかのねこうちっちゃくなるダウンとかあるじゃないですか、ああいうのも入れては一緒に持っていきたいとか、まあ傘だとか、まあ雨はその時降んなかったですけど、危うしければまあレインコートカッパー的なものも入れたりとかってなると、さっきのねよいしょ、まあその時だとねこっちのナショジオのバックパックでも、まあ、これしかリュックはないので、これで行ったんですけども、これに、まあ、カメラ1台もうストロボと、まあ、もろもろ電池だとかいっぱい、入れていったんですけど、上着とかね羽織るものをね入れるのが結構不便だったんですよ。まあそれもすごいちっちゃく丸めてギュウギュウにして押し込んで一応持ってったんですけど、すごい膨らんでパンパンで、うん、これだとちょっときついなっていうのがあったので、まあ今回ねこっちの単純にしたんですけども、それ以外にも来年1月、本当は2月末3月のねシビプラスに行くから1月のオートサロンはいいかなと思ってたら、僕の友達がもともと東京にいていつもねそいつの家を宿にしてたんですけども、今年、辞めて実家の札幌に入っちゃったので、今年行かないなーなんて思ってたら連絡来て、1月一緒にオートサロン現地集合、まあ現地集合っていうか、まあ東京の羽田集合で行かねえかって話が出てるので、まあその時もこれ1個、これ1個っていうかコロコロありますけど、コロコロとこれ1個で、行ければなーなんて思って、ちょっと早いんですけども、まあこの後もちょっといろいろ何件かこの辺のに使えるなと思うのがあるので、ちょっと早めに買ってみました。というかもう10月中なのでね、12月の中ぐらいになるともういろいろね皆さんお忙しくて年末年始間に合わないとかってなると、年明け1月早々のオートサロンに間に合わないので、まあ、早めに買っといてもよかったんですけども、普段というかいつも今年の1月のオートサロンはこれと、無印さんのコロコロと、よいしょ、開く PC バッグミニ、よいしょ、なんかいっぱいカバンが並んでますけども、その時はですねこれを背負って、これを斜め掛けにしてコロコロを持って、でこれに自分のカメラと仲間のカメラを入れて、ニコンの、銀座にセンサークリニックとかね、持っていくのに2台とか、あとちょっとピント調整してほしいレンズもあったのでレンズも 2,3 本とか持ってって、たんですけども、預けてしまうとこれ空になるんですよ。ですげえ邪魔なんですよね、空のバッグ持って歩かなきゃならないみたいな本当になんかこうこれだけでいいんですけど、カメラも持っていくってなるとこれで、スーツケースのねコロコロもあってみたいな、なんかこう3つもなんかこうあって、で東京を歩いたりで、ニコンに預けてる間結構時間かかるって言ったので、銀座でね写真展ぐるぐるする時もなんかいっぱい荷物があって、めっちゃ臭いなみたいなのがあったので、今回はこれを一つにして、よいしょ、こいつでこいつに一本にして、これもこの中に入れて、でもちろんね背もたれに、まあ、皆さんご存知だと思いますけど15どころの騒ぎじゃないですよね、なんか17インチぐらいまで入りそうな、ノート PC 入れもあるので、もうこれ1個とコロコロで行って、でもう東京着いたら即コロコロ預けて、これ1つで、動ければ楽だななんて思っておりました。で2月の CP もこれ1個とコロコロで、こういったところも入れ替えていきたいななんて思ってたので、今回はちょっとね早かったんですけども、これからもちょっと使う出番が多そうな開く PC バッグじゃない、ピークデザインの、エブリデイバックパック30リッターを買ったという経緯になっております。で、あ、そうそう、もう一つ
よいしょ。このナショジオのバックパックいいんですけど、で、これも開いて、よいしょ、ここもね、あって、ブログとかも見てもらえば分かるんですけど、ここにも普通に縦グリップついてない普通の APS ぐらいのやつなら入っちゃうので、下にももちろん入ります。よいしょ。ここあとギリギリ縦グリップ、縦グリップ作るとちょっと膨らむんですけども、まあちょっとファスナーでグッとするとちょっともっこりしますけども、入るんで、入れる。で、まああとはストロボとかレンズとか1個2個くらいは入るんですけど、これです、これこの間お仕事で一緒に同行行った時にこれが不便だなと思ったんですよ。これ下ろさないと開けれないんですよね。どっかに下ろして開けて取り出したりしまったり、まあ、チェンジしたり、そしてしまってしまってっていうのがだから不便で、まあ天気が良くて晴れてたんで、まあちょっとね、下ろしてやってたんですけれども、でもともとここ革じゃなくて、いつもちょっと靴を直してもらってる靴屋さんにここ革を貼ってもらって、下に置いても汚れたり、水分が染み込まないようにちょっと加工してもらってます。もともと本当にこの普通の布のこの生地がこっちまで来てたんですけども、それだとねすぐ染み込んじゃったり型になったりするのがいいので、ちょっと改造してもらってここつけてもらってるんですけども、今は晴れてたんでよかったんですけども、よいしょ。ピークデザインはね最初からこうなってるんで、水の心配がなくていいなと思ったのと、これは横分けなので、これが便利だなと思いましたね。しょったまま片手にしてこれですね、ここで何かができるっていう、観光地とかでも椅子がなかったり、まあ、もう天気が悪かったり、まあ、こう物を置いてこう開いて何かをするっていう、場所がないときはやっぱりこう立ったままの作業が発生したりするので、やっぱりこのこう置かなくても出し入れがしたり、いろいろねチェンジしたりなんかができるっていうので、僕はこの横入れですか、ここ両方開きますけど、これが今すごい気に入ってます。まだ今日来たばっかりなんでね、実践投入してないんで使い心地も背負い心地も、まだ全然わかんないんですけども、いろいろね見ていたりすると皆さん結構評判がいいので、ちょっと楽しみだなという感じでございます。はい、という感じでちょっとね、バックパックのこいつ自体の細かい説明とかはねほとんどしてないんですけれども、ね、皆さん他の動画や記事を見てもらえれば山ほど、もう海外のやつを入れるととんでもないだけの、動画やブログ記事いっぱい出てくると思うので、皆さんそっちの方で細かい、情報を見ていただければなと思います。はい、で今日は、ピークデザインエブリデイバックパック30リッター、を買いましたっていう、まあなんで買ったかっていうのと今更なんですけどもっていうところがありますけれども、なんかかっこいいのでちょっと紹介してみました。まあ値段もねそこそこ良かったんですけども、結構見た目がかっこよくて街中でも使えそうなおしゃれなバッグなので、これからこれをメインにねガンガン使っていきたいなと思っております。一応ブログの方もねちょっとこれからぶつ取りして、まあちょっと細かいところいろいろあるので、まあそっちの方で、ざっくり説明しようかなと思いますので、ご興味のある人はまた概要欄の方にこいつのねブログの方の記事も貼っておきますので見ていただければなと思います。はい、今日はエブリデイバックパック30リッター買いましたということで、ミヤチャンネルでございました。それでは。